けは全農全国農業協同組合連合会でした。去年新米の買取価格を大幅に引き下げたのです。全農の決定の背景にあるとみられるのが消費者の米離れ。豊作もあり全国的に米が余っているのです。こちらは関東圏のスーパーなどに米を卸しているニュー野沢フーズ。倉庫には全国から集められた米が置かれています。例年から比べると1割以上、在庫が多いというのが現状になって供給過剰というかですね、米が余ってる。この会社の卸値は 15% から 20% 安くなりましたが、値崩れしていない米もあるといいます。例えばこちらです。新潟の越よりもずっと高いですので、各産地がですね、消費者が買ってくれるいいお米を作ろうっていう競争が今度始まってまして、新しい品種ができてきて、あの主力の、ブランドの高い米に食い込んでるという。つや姫はなぜ高く売れるのでしょうか。山形県酒川村、つや姫を育てて5年の役は周囲落ちません。宝富士石巻市内の息子ファーストセカンドの間に内野手が1人。安全はどうなると思うか。安全性が高まるが 16.2%、 変わらないが 35.8%、 低くなるが 38.7% でした。また法案に憲法違反の内容が含まれていると思うかという質問には思うが 54.8%、 思わないが 18.8% でした。今、この最大の論